こんにちは、元木です。2024年9月20日、今日発売のコロンバスサークルさんから発売された HDMI コンバータ V2 の紹介、比較動画をしたいと思います。2021年の8月、今から約3年前に全バージョンの HDMI コンバータが発売されていました。そちらも動画に撮っていましたが、この HDMI コンバータ V2 は画質がさらに進化し、コンポジット端子の画質から S 端子の画質に進化しました。やはり私のようなスーパーファミコン世代にとっては S 端子というのは当時ハイクラスというイメージがあり、やっぱり綺麗な画質でプレイしたいということで予約注文していました。今回比較動画を作ってまいりましたので、ぜひご参考ください。内容物は前回と変わりありません。ただ今回も Amazon で購入したため無梱包で届きました。概要欄にリンクを貼っていますが、ご注文される場合は一応ご注意ください。それではどうぞ。V1 の画面でした。では V2 どうぞ。それでは画面を同時に映して比較してみます。どうぞ。では改めまして比較してみていかがだったでしょうか。実際のテレビ画面でプレイしてみた際は1画面ずつだとあまり違いはないかなと感じたんですが、こうやって動画で見てみるとかなり画質の綺麗さに違いがわかりますね。 V1 に比べて V2 の方が 40% ぐらい綺麗に映ってる気がします。やっぱり綺麗な画質でプレイするとストレスなく気持ちよくプレイできますね。概要欄に Amazon のリンクを貼ってますので、ぜひご検討中の方はご参考ご注文ください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それではまた、元木でした。さようなら。